ちゃん。ぽんちゃん、お花お似合いだよね。ぽんちゃん。ぽんちゃんね、横顔が美しいから横顔切ってあげてね。にんちゃんくん。はいはい。ちゃん、ポンちゃん、そしてジャン君。ジャン君です。僕ジャン君。またお友達からこんなものをいただいてしまいました。これは何でしょうか。開けます。はい、開けてみます。いただきました。ジャン君も見に来たんだよね。少し開けるまでに時間が2日ほど経ってしまいましたが、ちょっと開けるのに、ね、生ものとかじゃなければいいけど、それは違うかな、多分。お、どうやって開ければいいか難しい。あ、う、出てきた。うん、厳重厳重。あ、ジャン君ビビらなくなってきたね。そうだね。いいことね。逃げた。ごめんね、ジャン君、びっくりした。あ、ジャン君の、ポンちゃんの、見てたよ、よかったね。おいしいものだよ、これは。ジャン君の、ジャン君の好きなやつだよ、これ。よ、ジャン君好きだよね、これね。鳥の。よしよし。お、ポンちゃんも来る？ほら、ジャン君の好物の鳥さん。歯磨きのカリカリ。よかったね。お、三つ星グルメ、チュールみたいなやつだね。ほら、美味しそうなやつ。お、はい、これ見覚えあり。これあれだ、チュールとかをあげるやつだ。お、ペットショップで見かけたね、これね。あ、面白い。これって
挟んでピューってできるんだ。ああ、まあなんかテレビでもやってたよね。本当？黒犬おじさんチュールビュッてやるの苦手じゃん。うんうん、飛び出したりするけど、それがうまくできる。なるほど。私はここにね、乗せるだけかと思ってた。あ、ほぼすべてのスティックサイズに対応。やっぱりそういうの出てくるよね。これ、これに、これでやってみましょう。発明品です。すごい、はい、ポンちゃん、前を通過。ポンちゃん伸び、かわいい。ポンちゃん、ポンちゃん、よかったね、ポンちゃん。ポンちゃんもチュールをさ、ジュン君は意外と上手に食べられるんだけど、ポンちゃんもさ、あんまり上手じゃないんだよねっていう感じでね。だからいつも最近お皿で食べてたよね。ポンちゃん、お、クロケンおじさんが許してくれるものが入ってるよ。やったー。あ、これはジュン君とポンちゃんのおもちゃだね。リオのカーニバルにこれで出られるぜ。え、違うよね、ポンちゃんたちのだよね。これこれほら、おー、やったー。すごい、お花だよ。チューリップだ。よかったね、飾るのが増えたよ。ほら、飾りがいっぱい増えたよ。ポンちゃん、いらない、ポンちゃん。増えてきた、増えてきた。すごい、いっぱい入ってるよ、ほら。かわいい。ほら、ここイチゴついてるよ。イチゴじゃないよ、これはベリーだね。うん、ベリーだね。なにこれ、かわいい。ポンちゃん、お友達増えたよ。かわいい飾りの羊さん。よかったね、ポンちゃん。ポンちゃんたち、ちょっと、に合うものがいっぱい届いちゃいましたけど。よかったね、ありがとうございます。はい、ありがとう。まだあるよ。なんだこれ、ちょっと待ってね。なかなか、よいしょ。開け方が下手くそでごめんなさい。よいしょ。あ、かわいい。ほら、あ、こんなちゃんとほら球根もついてる。そう、またいろんなところに飾れますよ。白いムスカリもあるんだね。ムスカリって何？うちでほらいっぱい生えてたじゃん、ベランダに。あれじゃないのかな。そういうことか。似てない？ムスカリかな、ね、ここに書いてあるかな。あれ違うかな。あ、ヒヤシンスだった。ヒヤシンス、なんか紫だからムスカリかと思ったら、よく見たらお花の形が違った。ヒヤシンス、はい、どうもありがとうございます。これでまたいろいろ飾らせていただきます。これもなんか見てる。これは何？なんとかプロ。なんとプロや。なんだ、なんとかプロ。エンジェルプロ。あ、マスクだ。そっか、今あれが流行ってるから、はい、これでインフル防止になります。インフル防止さんになった。あ、いっぱい入ってるやつだ、うん、ありがとうございます。いろいろお気遣いいただいちゃって、はい、すごい、ジャン君たちの分も。お正月早々嬉しいことがありました。あ、ぽっちゃんぽっちゃん嬉しいな。私もぽっちゃん嬉しいね。よかったね、ポンちゃん。これが嬉しいんじゃない、ポンちゃん。ポンちゃん、すごい豪華だよ、ほら。ゴージャス。クジャクの羽。かっこいい。はい。これだけのものがいただけるようになってしまいました。何を言ってるのかな。はい、おー。ポンちゃん。シキシキ、ポンちゃん。すごい興奮してる。はい、どうですか、どうですか。うん、面白いらしい。もう開けた途端にで、はい、あの遊んでます。興味津々だそうです。ほら、ポンちゃんに似合う。あ、かぶった。豪華豪華。ほら、ポンちゃんかわいい。お似合いだよ。おお、頑張れ頑張れ。
ほら、お似合い、お似合い、よこは、よこもおいで、豪華だね。黒犬おじさんが背中につけて踊るのかと思ったけど、そうじゃなかったんだね。そうじゃない、ぽっちゃまです。よくもおいで、ほら、よく見てならこっちおいでよ。シャクも目では追っています。